じゃじゃーん。ちょいちょい行ってみようか。またあれから落ちてるかもかな。落ちてるかな、あれからまた。朝からね。落ちてまーす。はい、1個ゲット。はい、天罰当たったから。天罰当たった。はい、ご苦労様。はい、あ、ちょっと待って。向こうにも落ちてるかもわからない。この貪欲さにつられて、こういうところまで来てみました。もういや。なんだかしょうもないことになってしまいました。はい、むきばんだ遺跡でした。